夕日に向かってます。レッツゴー。いいこと聞いた。今日はたくさん撮れるってよ。イエーイ。この中のどっかにいます。早い。遅れました。ミスター潮干狩り。ミスター潮干狩り。君たちね、遅いよ。ここにね、何でも揃ってるのよ、大体。なるほど。 Look at all these people。 がっつりやる人は水着着替えてください。で、がっつりやんない人は適当にそこは波打ち際で遊んでいれば、ちっちゃいやつは取れます。ちっちゃいやつでも食べられません。ちっちゃいやつもう5ミリぐらいのやつは持って帰っちゃダメです。1センチ、一応基本2センチ。なるほど。それはもう結構奥の方に行かないと。奥の方に行かないと2センチ以上のやつはありません。はい。ので、遊ぶ程度やる人は近いところ、本気の人は奥行く。真面目な話をすると、もうね、時間との勝負です、貝を取るのは。だから一個一個取って、これはでかいかな小さいかなってやってたら時間なくなるから、とにかくうわーって網に入れてって、で網にどんどん入れてって持ってきて、でこっちの持ってきたところで、なるほどね、選別ね。そう選別する。5センチから10センチぐらいの深さに大体いるのね。だから掘って大体大人の手ぐらい掘れば、あれ大体当たる。でも表層なんつうの、一番浅いところにはあの殻しかないから、やっぱり5センチ10センチは掘った方がいいんだよ。殻、殻があるのね。で、アサリがね、横じゃなくて縦に入ってるの。基本的にこう縦に並んでんのよ。だから手でこう掘ってって、でアサリが縦に当たったらいるなって感じなんだけど、でアサリって大体群生してんの。だからなかなか最初掘ってっていねえないねえなって感じなんだけど、1個2個見つけたらそこら辺の周辺には大体結構割ってあるから、そこを集中的に掘っていく。なるほど、わかりました。網よくかぶってる。この網にどんどん入れてってください。開けていい？いいよ、いいよ。そして10時過ぎまではダラダラしてみましょうと。オッケー。疲れるから体力温存してた方がいいですよ。よし、行ってみよう。すごい人です。すごいよ。これを使って撮ります。でもあんまり必要ないみたい。意外と水が冷たいです。一匹ゲットしたよ。あ、そこだ。このままじゃあ、待て、これはシビビ行けた。またシビシビくん。これちょっとかわいそうだから、返して。ちっちゃいの、ちっちゃいの、じゃあ返してきて。あんちゃん、いっぱい取った。最後の30分でこの3分の1取ったんだよね。ほんと、そこまで見つけた。探し続けてたんだけど、すぐ粘ったね。粘ったね。ひろきなんか2つだよ。
ゴロゴロゴロ、すっげー、すっごい動いてる。このちっちゃい子でしょ。そう、ちっちゃい子、ね、ちっちゃい子やばいな。見たこれ、カタツムリみたい。ほんといろんな色があるんだね。ね、なんだっけ、十。この種類が、この種類がよく動く。なんかちっちゃい方、大きい子がいた。ちょっと食べるのかわいそうになる。うん、うん、確かに。わぁ、おぉ、いいね。いいよ、ちょっと炒めたら。まあ、うわぁ、うまそう。白ワイン、白ワインでしょうか。うん、うまそう。で、蓋をします。あんま見た。よし、開いた開いた開いた。おー、OK、OK、すごい。1、2、3、たらー、いいんじゃん。いただきます。ボルパーシュー、うん、おいしい。見て、もう OK、 でかくね。でか、うまっ。うん、うまっ。うん、砂もちゃんと抜けてるね。うん、抜けてる。砂の味しないよ。砂の砂利ってないね。美味しい美味しい。うまいわ。また醤油いいか。